ボツになるかもしれないけど、ちょっと言っていいですからね。ちょっと濡れ加減濡れ加減はびちょびちょ。あ、そっか、穴じゃなくていいか、角だったら。あ、それぐらいならいけんじゃない？もう大丈手ぶれひどくて使えなかったら申し訳ないです。さ、お前迎え来てくれよ。何かあんだろお前みたいな。これだけちょっと細めにして。これ相当疲れるのこれ。無理。地面っていうか最初のスタートアップの。すいません。夫。もうちょっと火が落ち着いてくるよね。そんなにいっぱいいらないですよ。わかんないから言ってよ。あちゃあちゃあちゃ。かけすぎだった。いやでも垂れちゃうだけだから。よいしょ。これ溜まってる映画。